皆さん、こんにちは、エマです。このポッドキャストでは、ナチュラルな日本語でいろいろなトピックについてお話ししています。皆さん、今日もいかがお過ごしですか？今日は1時間くらいかな。少しいつもより長いポッドキャストを撮っていきます。なので、お散歩しながら、家事をしながら、ぜひリラックスしながら聞いていってくださいね。今日のポッドキャストのトピックはお仕事です。一つ目は過去の仕事からの学び。二つ目は今の仕事を始めた理由。そして三つ目は転職、フリーランスに対する日本でのイメージ。そして四つ目は私の仕事に対する価値観です。この四つについてお話ししていきます。まず過去の仕事、私が日本語教師になる前にしていた仕事についてお話しします。私は会社員でした。会社で働いている人ですね。貿易会社で事務職をしていたんですけど、貿易っていうのは、例えば日本から海外に商品を輸出したり、逆に海外から日本に商品を輸入したり、こういうふうに、違う国、日本と違う国、この間で貿易が行われます。で、私はこの貿易のための書類、大切な書類を作るお仕事をしていました。で、私が働いていた貿易会社では、化学品をメインに扱っている仕事でした。なので、この化学品を輸出するための書類を私は作っていたんですけど、私がこのお仕事を始めたのは、英語に興味があったからなんですね。英語を使える事務職、オフィスワークで調べたらいつも貿易事務が上に上がってきました。私はずっと英語を使った仕事がしたいっていう大きな目標があったので、それがきっかけでこのお仕事を始めたんですね。で、始めてみたらやっぱり知らない単語ばっかりで、英語とか日本語両方使うお仕事だったんですけど、日常的に使う言葉じゃなくて、その貿易の専門知識、貿易会社で使うような言葉っていうのがたくさんあったんですね。なので、英語でわからないっていうのはもちろんだし、日本語でも正直聞いたことがない言葉がたくさんありました。なので、始めたばっかりの時はすごく大変で、何一つわからないから、周りの先輩とか上司が言ってくれたこと、教えてくれたことだけを覚えて、で、これやってほしいって言われたことだけをやってました。なので、言われた仕事しかできない、簡単なお仕事しかできなくて、すごく大変だったんですね、最初は。でも、このお仕事を始めて気づいたことは、頑張れば何でもできるようになるっていうことです。私はこのお仕事は1年くらいしかしていないんですけど、でもこの1年で貿易に関すること、貿易の知識がすごく増えました。今まで全く知らなかったこと、私の会社では主に船の貿易、船での貿易が多かったんですけど、その船に関する保険とか、他にも専門用語ですね。今まで聞いたことがない輸出とか輸入に関する言葉、そういうのも気づいたらわかるようになってたんですね。私は昔からあなたの長所って何ですかって聞かれた時に、いつも向上心って答えてたんです。向上心っていうのは、今の自分に満足するんじゃなくて、今よりももっともっといい自分になろうって努力すること。なので、私はこの向上心を活かして、この貿易会社で働いていた時に、わからないことだらけだけど、たくさん勉強したんですね。昨日の自分よりもできるようになろう。そんな風に、周りの人と比べるんじゃなくて、昨日の自分自身と比べて、向上する、成長する努力をしてみたんです。そしたら気づいたら、
もちろんわからないこともたくさんあったけど、少しずつわかるようになってきて、先輩とか上司からも新しいお仕事を任せてもらえるようになって、すごく嬉しかったのを覚えてます。で、日本語には努力は必ず報われるっていう言葉があるんですね。努力した分だけ成長できるっていう言葉ですね。成長できて、そしていいことにつながる。こういう意味が込められてるんですけど、私はこの貿易会社の仕事を通してすごくそれを実感しました。他にもこの仕事で学んだことはたくさんあるんですけど、すごく基本的なことで言ったら、社会人としてのマナーとかスキルですね。社会人、社会に出て働いてる人。私は今一人で働いてるけど、今こうやって一人で働けてるのは、一回社会に出て会社に入って、会社で社会人としてのマナーとかスキルを学ばせてもらったからだと思うんですね。どういうことかというと、私は正直会社に入るまで、みんなそうだと思うんですけど、ビジネスメール、ビジネスメール、会社同士でのやりとり、すごく丁寧なメールの書き方とか、電話の仕方とか、そういうのが正直全然わからなかったんですね。自分ではなんだかわかる気になっていたっていうか、私はビジネスメールもある程度書けるとか、電話もある程度丁寧にできる。そういうふうに思ってたんですけど、いざ会社で働いてみたら、自分が今まで想像してなかったレベルの丁寧さ、本当に尊敬語とか謙譲語とか日本語での敬語のスキルが必要だったんですね。なので私はこの会社に入ってから必死にそれを勉強して、誰と話すときも失礼にならないように頑張って勉強したのを今でも覚えてます。で、日本語ではもちろんなんですけど、私の場合は英語で海外の方とメールとかしないといけなかったので、そういう海外の方とのメールの仕方も全く知らなかったんですね。特にメールの初めに何を書くかとか、メールの最後に何を書くかとか、こういうのがすごく難しかったです、最初は。でもやっぱり続けているとどんどん覚えてくるんですね。で、今は私は日本語教師として働いているので、どうしてもメールとか誰かとやり取りするときに使うのは日本語よりも英語が多いです。日本語がネイティブの人じゃなくて、英語とかフランス語とか韓国語とか、そういうのがネイティブな方っていうのが生徒さんにも、そしてお仕事で関わる人にも多いので、やっぱり英語が一番基本的なものになってくるんですね。なので私はこの会社で働いて本当に良かったなって思ってます。この会社で働いたから英語でどうやってやり取りするかっていうのもわかるようになりました。でも正直、自分自身のその英語のメールのスキルとか電話のスキルとか全然完璧ではなくて、まだまだ自分で勉強しないといけないなって思うことはたくさんあるんですけど、でもこのお仕事のおかげで基本的なこととかは学べたかなって思ってます。なのでそれがすごく役に立ってるんですね。1年ぐらいすごく短い期間だったから、正直そんなに役に立つこと、役に立ったことなんてないんじゃないって思われることもあるんですけど、でも私的にはたった1年でも学んだことがたくさんあって、さっき言ったメールとか電話のやりとりもそうだし、何よりも人間関係とか、そういう先輩とか上司から人生のことについて教えてもらうことっていうのもたくさんあったんですね。私がすごく仲良くなった先輩が一人いて、その人とは一回飲みに行ったこともあるんですけど、その人の働き方というか、その人の生き方が私の理想だったんですね。
私は正直、人生において仕事が一番のメインだとは思ってなくて、やっぱり何よりも一番自分にとって大切なのは幸せに生きること。自分の時間も大切にして、友達との時間、家族との時間、そういうのも大切にして楽しく生きることっていうのが私の人生で一番大切なことなんですね。で、その人も同じことを言ってたんです。その人は私よりもすごく人生経験がある方で、もう何回も転職して、たくさんの人と関わり合って、友達と一緒にビジネスをしたり、そんな風にいろんな経験をしていた人なんですね。で、その人に聞いても、やっぱり仕事っていうのはもちろん大切だけど、何よりも私は生きること、自分の人生を生きること、楽しく幸せに生きることが大切だって言ってました。なので、正直、この会社に入って私が一番良かったなって思うのは、そういう素敵な人に出会えたこと、そういう人のおかげで私は自分自身の仕事に対する価値観も変わったし、人生において大切にしたいこと、心がボロボロになるまで働く必要はないんだなって思えたことが、すごく私にとって意味があったなって思ってます。で、その人は本当に人生を楽しんでるんですね。休みのたびに旅行に行ったり、楽しいこと、幸せなことをするために働いてるっていう考え方の人だったんです。で、私はその人を見て、あ、私もこういう風に生きたいなって思ったのを今でも覚えてます。今お話ししたことが私が前の仕事、貿易会社の仕事で学んだことです。本当にいろいろなこと、いろんなジャンルのことというか、いろんな種類のことを学ぶことができました。で、私はさっきも言ったように1年でこの会社を辞めています。で、会社を辞めてオーストラリアに行ったんですね。短期留学に行きました。で、この短期留学が私が今の仕事を始めた理由、日本語教師を始めた理由につながってます。あの、なんで短期留学だったかっていうことなんですけど、まず、やっぱり普通にね、現実的に、金銭的に難しくて、もう行けなかったんですね。そんな長期的に留学ができるほどお金もなかったし、心の余裕もないし、それに私は何よりもワンちゃんを飼ってるので、で、その子はもうおじいちゃんなので、どうしてもね、離れる、1年間も離れるっていうことは難しかったんです。で、私自身も海外に留学したいっていうのはずっと思ってたけど、それは正直英語の勉強のためじゃなくて、いろんな国を見たい、いろんな価値観を見て、たくさんの人と知り合いたい、そう思ったことがきっかけでした。なので、長い間海外にいたいっていうのが、一番優先したかったことではなかったんですね。短くてもいいから、どこかに留学に行きたい、そう思ってたんです。なので、本当に短い期間、短期留学をしました。で、そこである先生に出会ったんですね。語学学校の先生で、その先生は英語がネイティブで、私たちみたいな、英語を勉強してる人、そういう人に対して英語を教えてました。なので、今私がしてるお仕事と同じですね。日本語をネイティブとしている私が日本語を勉強している人に教える。こういうのをしてる人だったんです。で、私は正直学生の時から教師っていう人たちがすごく苦手だったんですね。学校が好きじゃなかったっていうのもあるんですけど、どうしても学校の授業は面白くないとか、先生は厳しいとか、そういうふうに思って、自分が教師になりたいって思ったことが一回もなかったんですね、正直。でもその先生は英語を教えること、
それをすごく楽しいって思ってるんだなっていうのが私にも伝わってきて、授業もすごく楽しいし、何よりも印象的だったのが、学生が楽しめるようにいろんな工夫をしてくれたんですね。英語を使ったカードゲームとか、みんながディスカッション、話し合いできるようなテーマを持ってきてくれたり、そういうふうに生徒を巻き込んで授業を作る人だったんです。ただただ先生が前に立って教えるだけじゃなくて、私たち生徒と一緒に、授業を作り上げていこう。そういうふうに思ってる先生だったんですね。で、私はその人を見て、なんか教師っていうイメージがガラッと変わったんです。今までは教師っていうのは学校の教室の前に立ってて、で、ただただ、あんまり面白くない話を淡々と話すっていうのが私のイメージだったんですけど、その人に会ってからはガラッと変わって、あ、教師っていうのは教師だけがバーって何か授業をするんじゃなくて、生徒を巻き込んでいい授業を一緒に作ることができるんだなっていうのをその人を見て感じました。それで私は日本語教師になりたいって思うようになったんですね。でもその人だけがきっかけじゃなくて、他にも私のホストファミリーのお父さん、その人も教師だったんですね。もちろん私の学校の教師ではなくて、ただただ私が住ませてもらってたところのお父さんが教師でした。で、その人も私に時間があるときは英語を教えてくれて、やっぱりこの人もその学校の先生と同じで、英語を教えることっていうのにすごく楽しさを感じてるんだなって思えるような人だったんですね。英語を教えるときはいつも楽しそうにしてて、私が何か新しい言葉とか新しい文法、フレーズを使えたときは、まるで自分のように喜んでくれたんですね。そういうのがすごく心に響いて、あ、私も日本語を誰かに教えたいなっていうふうに思うようになりました。で、私が同じようにその二人の先生のおかげで感じることができた喜びとか楽しさとか、こういうのを同じように私の生徒さんにも感じてほしいって思うようになったんですね。で、その先生方だけじゃなくて、友達、オーストラリアで知り合った友達も、この仕事を始めたきっかけにつながってます。なんでかって言ったら、私が想像してた以上に、日本に興味を持ってる人、日本語を勉強してる人、日本のアニメとか漫画、ドラマが好きな人、そういう人がすっごく多かったんですね。私は正直オーストラリアに行くまでそんなに日本が世界中で人気な国だっていうのを知らなくて、アニメがね、人気だとかは知ってたんですけど、そこまで本当にみんなが興味あるって知らなかったんですね。でもやっぱり自分自身のネイティブの言語とか、自分自身が生まれ育った国、そういうのに興味を持ってくれたり、勉強してくれてるっていうのがすごく嬉しくて、こういうのもきっかけで、あ、日本語を教えたいなとか、日本文化の魅力を伝えたいなって思うようになって、今の日本語教師、そしてこの YouTube のポッドキャストをしています。なので私が今こうやってここで話せてるのは、本当に今まで私が出会った人たちのおかげなんですね。私が一人だったら絶対にこの仕事を始めてなかったと思うんです。さっきも言ったように、教師は私は苦手な仕事というか、教師って聞くだけで私はちょっと苦手意識を持ってたので、今こうやって自分自身が教師になってるっていうのを小さい頃の私が知ったらもうびっくりすると思うんです。それくらい、教師っていうのに、なりたいっていう気持ちが全くなくて、考えたこともなかったんですね。
でも今はこの仕事を始めて本当に良かったなって思うし、すっごく楽しいし、毎日幸せです。私が最近幸せだなって感じるのは、生徒さんが新しい文法とかフレーズとか単語を使えた時に嬉しそうにしてくれること、それを見るのが私にとっての幸せなんですね。で、さっき教師が苦手だったって言ったんですけど、でも今になってよくよく考えたら、こんな私でも好きな先生っていうのはいたんです。でも好きだった先生みんな同じで、やっぱり楽しそうに教えてたんですね。小学校の時に一人、中学校一人、高校一人、そして塾に一人、好きな先生がいたんですけど、みんな教えてる教科は違う。英語とか科学とか、他にも国語、日本語ですね。そういうのとか全然違う教科なんですけど、やっぱりみんな楽しそうに教えるから、すごくキラキラしてたんですね。それを今でも覚えてます。だからその人たちも私にとってこの日本語教師っていうお仕事を始めるきっかけというか、大切な存在なのかなって思ってます。これが私が日本語教師を始めた理由です。こういうことがあって貿易会社の事務職からフリーランスの日本語教師に転職しました。仕事を変えました。で、この転職、フリーランスについてなんですけど、正直日本ではまだまだ受け入れられがたいというか、受け入れられにくい仕事の形なんですね。転職っていうのはお仕事をチェンジすることなんですけど、やっぱり転職っていうのにいいイメージを持ってない人、特に私たちの世代よりも上の世代の方ですね。私の両親の世代とか、私の祖父母の世代、そういう人たちにとったら、会社とかは人生で何回も何回も変えるものじゃない。一つの会社で長く働くこと、これが大切だって思ってる人がすごく多いんですね。正直私もそう言われて育ってきたので、私もね、小さい頃は安定した会社に勤めるとか、薬剤師になりたいとか、とにかく安定を求めてたんです。あんまり不安にならないお仕事、ずっと定年まで一生働けるお仕事がしたいって思ってたんですね。でも今ではもうフリーランスになっちゃいました。会社にすら入らず、ただただ一人で働くっていう形を選んだんですけど、私はこれに今は満足してます。すごく楽しいです。で、正直私だけじゃなくて、最近はすごくそういう人が増えてます。転職する人がすっごく多いんですね。なんでかというと、やっぱり今の時代は仕事が人生のメインだ。仕事が人生にとって一番大切なものだっていう考え方よりも、仕事はもちろん大切だけど、家族との時間、友達との時間、プライベートの時間、趣味の時間、そういうのの方が大切だって考える人がすごく増えてきてるんですね。それに自分自身に合わない会社に入ってしまって苦しい思いをしながら毎日頑張って仕事を続ける必要はない。そういうふうに合わないならやめて新しいところに入ってまた一から頑張るっていうのも一つの選択肢として広まってきてます。なので心をボロボロにしてまで一つの会社で働くんじゃなくて、もう自分に合わないなって思ったら早く早々に転職する人もすごく多いです。日本語には石の上にも3年っていう言葉があって、3年頑張ったら、できるようになるというか、3年頑張ったら、その仕事にも慣れてきてうまくいくみたいな言葉が人気だったんですけど、昔は。今ではもう3年なんて我慢しなくていい。すごくすごく3年は長いし、大切な時間だし、3年もあったら新しい会社で成長できる。そういうふうに思う人も増えて、簡単に転職ができる時代になりました。
転職イコールネガティブなイメージっていうのが少しずつ減ってきてるんじゃないかなって思います。もちろんね、まだまだなんで転職なんてするのとか、転職なんてせずに今の会社で安定しておいた方がいいんじゃないとか、そういうのを言われることっていうのもたくさんあるんですけど、でもこの転職する人っていうのが年々本当に増えてるので、日本では。なので、いつかもっと理解されるようになるんじゃないかなと私は思ってます。で、私はこの転職プラスフリーランスなので、やっぱり周りの人にはすごく心配されたんですね。で、前の会社は結構大きい会社だったので、正直安定は安定だったんです。なので私が会社を辞めてオーストラリアに行ってもう一回人生について考え直したいって言った時は正直、両親とかやっぱりね、親戚とかにはなんでって言われました。なんで辞めるのってそんなに安定してるのに、いい会社なのにとか、これからどうするのとか、やっぱり不安の声とか、どうしても心配されたんですね。でも私はその心配を押し切って、それでも私はオーストラリアに行って新しいことにチャレンジしたいって言って行ってきました。で、そしたらやっぱりいろんな人に出会うことができて、今のお仕事を見つけたんですね。で、フリーランスはやっぱり会社で働いてるわけじゃないから、自分が頑張らなかったら仕事もなくなるし、自分がサボって働かなかったら収益もゼロなんですね。でも、それでも私がこの仕事にチャレンジしたのは、私が昔から大切にしている言葉のおかげなんです。これが何かというと、やらない後悔よりやる後悔っていう言葉です。やらない後悔よりやる後悔。なんか、チャレンジしたいことがあるけど、怖くてチャレンジできない。周りの目が怖くて不安でチャレンジできない。でも後になって、あの時やっとけばよかったって後悔するよりも、頑張ってチャレンジしてみて。で、失敗したら失敗したで、その時で、そこから学べることっていうのがありますよね。でもチャレンジせずに、あの時やっとけばよかったって思っても学べることはないっていうふうに私は思うんですね。なので私はそうやってやらずに後悔するよりも、やって失敗して新しいことを学ぶ、この道を選びました。で、本当にこの仕事を始めてから、たくさん大変なことがありました。もうどうすればいいのかわからないとか、頼る人もいない、何か困った時に聞く相手もいない、ただただ自分で調べて解決するしかない。でもそこから学んだことっていうのはたくさんありました。こういうことが起こった時にどういうふうにすればいいのか。こういう壁にぶち当たった時にはどういうふうに、壁を乗り越えたらいいのか。そういうのも自分が毎日チャレンジする中で学ぶことができたんですね。なので私はいくら不安でも、そして不安定でも、この仕事にチャレンジしてよかったっていうふうに思ってます。で、一つ私がこの仕事を始めて思ったのが、さっき転職とかフリーランスは日本では受け入れられがたいって言ったんですけど、でも自分が頑張れば周りの人の目も変わるんですね。例えば私はこの仕事を始めたばかりの頃、どうしても両親にというか家族になんでそんな不安定な仕事始めたのというか、その仕事って本当に仕事なのみたいに思われてたんですね。でも、それで私はすごく悔しかったし、自分が頑張っても本当に仕事なのか、自分がやってることはちゃんとした仕事なのかっていうのがすごく不安になって、それで家族との関係もあんまり良くなかった時期もありました。関係は別に良かったんですけど、喋らないというか、一日に一回だけおはようっていうだけ、私は部屋にこもりっぱなし
とか、そういうことがすごく多かったんですね。仕事のことに関する話なんてしたことがなかったんです。でも私がこれを1年以上一人で続けてきて、最近やっとちゃんとね、仕事って言える、自分で自信を持って言えるようになってきて、そしたら家族との関係もすごく良くなったんです。私が自信を持ってやってることだから、家族も信用してくれて、応援してくれるようになったんですね。なので、そういうこともあって、最近は仕事の話を家族と一緒にしたりします。こういうこともあって、フリーランスとか転職は周りからどうしても受け入れられにくい、心配されやすいことだけど、自分自身が本気で頑張ったら、周りもいつか認めてくれるっていうのを実感しました。それが私がこの仕事を続けてよかったなって本当に思うことです。自分が本気で頑張れば、自分のことを本当に大切だって思ってくれてる人、友達も家族も恋人も、そういう人は絶対に理解してくれるっていう風に私は感じてます。なので、これからも自分自身のためにっていうのはもちろんだけど、周りの人のためにというか、自分を信用してくれて、自分を信じてくれて応援してくれる人、そういう人のためにも頑張りたいなって思ってます。これが最近フリーランスとか転職のイメージに対して思うことです。そして最後にお話ししていきたいのは、私のお仕事に対する価値観についてです。私はこの仕事を始めてから仕事に対する価値観が本当に変わりました。今まで私は仕事イコール辛いものというか、あんまり楽しくなくて、でも生きるためにやらないといけなくて、そういうふうに思ってたんですね。仕事イコール義務だっていうふうに思ってたんです。でもある時気づいたんですね。仕事っていうのは本当に人生にとって大きく占める時間だっていうこと。たった1日2時間とか3時間じゃなくて、普通に会社員とかだったら1日8時間、9時間、10時間って働くわけで、1日の3分の1以上じゃないですか。寝ている時間より長い間仕事をしてる。そういうのを思ってから、そんなに長い時間することなら、もしそれが今の私みたいに安定していなくて不安だとしても自分が楽しめることをしよう。そういうふうに思ったんですね。最初の方に私が貿易会社で出会った、先輩のお話をしたと思うんですけど、その人は本当に人生を楽しんでたんです。仕事っていうものにとらわれるんじゃなくて、仕事は仕事、プライベートはプライベート、プライベートのために仕事を頑張る、みたいに考えてる人だったんですね。で、その仕事も楽しんでたんです、その人は。どうせ働くならちょっとでも楽しく働こうっていう風に思ってる人で、私にも時間があるときはたくさん話しかけてくれたり、一緒にお仕事するときにちょっと雑談したり、そんな感じでとにかく楽しい雰囲気を作ってくれてたんですね。で、その人も仕事は長い時間を占めるものだから楽しみたいって言ってて、私もその考え方すごく納得したというか、本当にその通りだなって思ったんですね。私も仕事を楽しみたいって思うようになりました。なので私はいつもこの YouTube を撮るときもそうだけど、自分が話したい話しかしてないんですね。みんなもしかして興味ないかなとか思っても私は作ります。なんでかって言ったら、やっぱり私が話したいし、それに、私がリスナー側だったら、聞く側だったら、私はいろんなトピックのポッドキャストを聞きたいなって思うんです。別に自分が興味がないことでも、新しい言葉、そういうジャンルのトピックでしか出てこない言葉にも触れることができるし、どうしても自分が興味のあるものだけを聞いてたら、
偏った単語とかフレーズとか、そういうのばっかり聞くことになっちゃう。なので、私はいろんなトピックを聞きます。で、それと同じように、今私はいろんなトピックをお話ししてます。このおかげで私はこのポッドキャストを作るお仕事がすごく楽しいんですね。そして授業も同じ。授業はもちろん生徒さんが話したい話をするけど、私なりにやっぱり生徒さんにも楽しんでほしいから、そのためにはまず自分自身が楽しまないとダメですよね。自分が楽しくなくて、もう私がもしどんよりした授業をしてたら、生徒さんも楽しくないじゃないですか。なので私はレッスンの中で楽しむっていうことを一番大切にしてます。で、これが私の最近の仕事に対する一つ目の価値観、楽しむことなんですけど、二つ目もまあ少し似てるけど、自分がどん底になってまで頑張る必要はないっていうこと。例えば私が何か新しい仕事を始めたとします。で、その仕事は自分の時間を犠牲にして、めちゃくちゃ頑張って、たまに落ち込んで、鬱になって、どん底にならないと続けていけない、みたいな仕事があったら、私はすぐに辞めます。私はそこまでして仕事を続ける必要はないって思ってるし、そんなに鬱になってまで働く必要はないと思ってるんですね。本当に仕事はたくさんあるし、私はそういう、鬱というか、そういう心の病気、心のストレスとか、そういうのを経験してるので言えるんですけど、そこまで自分を犠牲にしないと続けられない仕事っていうのは、私の人生にとっていらないものだと思うんですね。で、それは仕事だけじゃなくて、人間関係も同じ、勉強も同じ。本気で自分が辛いって思うなら、逃げるっていうことは私は大切だと思うし、逃げることが悪いことだって思ったことがないんです。正直、いつかみんな死んじゃうじゃないですか。なので、私は死ぬまで楽しく生きたいんですね。明日私が事故に遭って死んじゃうかもしれないし、この前地震があったんです。私の住んでるところで。すごく大きい地震だったんですけど、本気でやばいかもって思ったんですね。大きい地震が来るかもって思って、正直ちょっと不安になりました。なんかそういう風に、いつか人間はみんな終わりが来ちゃうっていうのを思ったら、私はもう楽しむことを第一に考えたいって思うんですね。明日何が起きるかわからないから、今日も楽しく生きよう。今日も好きなことをして生きよう。そういうふうに思ってます。でももちろん人生には頑張らないといけないこともあるから、もちろん頑張るけど、でもそれは自分を犠牲にしてまで頑張ることじゃない。自分がボロボロになってまで、心がボロボロになるまで続ける必要はないんじゃないかなって思うのが私の価値観です。なので私は最近ワークライフバランスを大切にしてて、仕事を頑張るときは仕事を必死で頑張るけど、ちゃんと休む。休暇を取るっていうことも悪いことだと思ってないし、私は休暇をたくさん取ります。今度も旅行に行ってきます。で、そんな風に私は、出会ったその先輩と同じで、仕事を頑張って、そしてまたプライベートを楽しんで、そしてまた仕事を頑張る。そしてその仕事も楽しむ。こういう風に楽しみたい、幸せに生きたいっていうのが一番大切なことです。私にとっての一番優先したいこと。これが私の仕事に対する価値観です。じゃあ皆さん今日はこんな感じでお仕事に関してたくさんのことをお話ししてみました。いかがでしたか？
今日は初めてちょっと長めのポッドキャストを撮ってみたんですけど、楽しんでくれていたらとても嬉しいです。お仕事っていうのは大変なものだけど、でもやっぱり考え方次第で楽しいもの、幸せなものにもなるし、そして私もこれからもずっと自分のペースで頑張っていきたいなって思ってます。そして私も楽しんで、もっともっと皆さんが楽しめるようなポッドキャストとかレッスンを作っていきたいなって思ってるので、これからもぜひ聞きに来てくれると嬉しいです。それでは皆さん、今日もここまで見てくれて本当にありがとうございました。今日の動画もいいなと思ってくれた方は、高評価、コメント、そしてチャンネル登録もよろしくお願いいたします。では皆さん、また次回のポッドキャストでお会いしましょう。今日もいい一日をお過ごしください。じゃあね。